い、じゃあライト行ってくるか。彼のおかげで9割でいいんですよね。9割でいいですよね。2対2？今5対3だよ。5対3まだ逆転あんだよ。あ、逆転あるの？あるよ、あるよ。全然まだ逆転あるの。行きましょう。最近このチーム強いんだから。まだ8時15分だからね。まだこのスライディングってから一度も負けてねえんだから。これからだな。地元でも3連勝し。今シーズン勝率10割？いや、一番最初負けた。あ、負けてるの？ほら、ここで。ゲットで負けたじゃん、4月か5月か。あ、晴れか、うん、ボロ負けの一番最初のあの時にコロナ戦のチームで負けてね、うん、負けたっけ、多分ボロボロ。あ、相手さんも一人足んねえだ。そうそうそう、その後から連勝してでもあれだからコロナっていうか、すごい一応も尽きるわけじゃないけど、バイスみたいな、バイスみたいな、昨日だろっていう。若い子やっぱそういうのなってねえな。まあだ、あいつらに映されちゃうんだけど。え、俺球触ってっからな、あいつらの、あいつらの球。これあ、違う違う違う、えないそうしない、おい、あるぞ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 、お前さ、お前の前。さあ、ここからここから。連続していいバッターするから。さあ、行ってこい。さあ、ホームランだけね、ホームランだけ。頑張っていきましょう。ホームランだけ。さあ、振ってこ、振ってこ。頑張って振っていきましょう。来るぞ、来るぞ。どうなってこい、こっちです。大丈夫かな、明日試合。いいコースだ、バリバリいいコースだ、今られるとね。それ言ってこそ本物だよ。あれは最高のコースだから。まだいい、無理無理。でも、アウトローはね、膝元だな。膝元の完璧なコースだったな。もう目付けしとかなきゃダメだよ。ここに来るよ、つって。キャッキャッペイ。外堀。そこのほら。上中の脇のグランド、あの、ギライという三角形だよ、三角形、あそこ狭いとこ、センター打ち上げれば入っちゃう、あれがね昔やったことあるな、これライト、ライトもね、オッケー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 、はい、バッティングアウトよ、ホームラン出るじゃん、やれば、はい、すいません、さあ、ひねってくるかな、さあ、どうする、ピッチャー大丈夫よ、あそこ車ってどこだ、車で行くの、バイクとか、うん、あと、何や、取ってくれ、何や、取ってくれ、1個高いから、え、そうなの、2時間で2000円ぐらいかかるよ、うん、持ちよ、金と、オッケー、キャッキャー、雪見な、まっこいな、雪見、草野球だぞ、いやだ、草野球だ、何で狙ってこせ、せいちゃんさ、俺、なんか、うちに2個豆食べてるやつが、お得に就職したらしい。中地だけだった。やあ、まだまだまだ。はい、勝負よ。次勝負よ。次勝負よ。まだあるよ、まだ。やぶしたくなっちゃうよ。高見は絶対来ないからね。カーブ気をつけて。絶対打てこないよ。だから、お前を裏切ったわけじゃないから。じゃあ、秋割りやるから、ほんと勝った。嘘でしょ、頭の上だよ。まあ、ちょっとね、高見はね、どうもどうもどうも、どうもどうも、気持ちわかる、気持ちわかる、意外だ、意外だね、意外の珍しいね、意外の三振だって。あれでもね、今のコース、菊ちゃんだ、絶好打ちゃう、俺も打っちゃう、菊ちゃん、こうやって見るやつ見る、俺も打っちゃう、すげえ上だな、試しといてな、もう少し、もう少しだったらホームランモールだもんね、打ちたくなっちゃったね、ガーイってこうやって振っちゃいそうだよ、リモート対抗、キクちゃん伝説のホームランじゃなくてホームランにしたやつ、あのね、こんなに力入れなくてもいいの、おじさんだから俺たち、あれは伝説のホームラン、いわきだ、いわき、オーケー
あれやるよ。あれやるの。いいんじゃないの。面白いよ。シュッ。ショートうますぎだよ。どんまいどんまいどんまい。ショートスライスよくあれだね。ブロックどんまいどんまい。そうしたね、これ。あれは完全なショートじゃないわ。普通だったら今のセットだったかもしれない。足の速さとか深さでもね、結構ね。